鳥が食べたい。さて今回もやってまいりましょうか。どうもラでございます。あ、ニャンニャンチャンス来てる。ちょっと本題に入る前にサクッとですね、ニャンニャンチャンスの方やっていこうかなと思います。まあこれだったら多分ね、マックス景品もらえるかなと思うんで、ちょっとちゃちゃっと終わりしますよ。よし、オッケー。さあどうだ、レアチケットはもらえるのでしょうか。よし、オッケー。じゃあ早速本題に入りましょう。んじゃあ今回ですね、やっていく内容に関しては、はい、こちら。さあ今回もまたまた狂乱ステージっていうことで、今回は狂乱の鳥交流に挑戦していこうかなと思います。プルプル。さあということで、もう残り時間も27分で終わってしまいますので、早速やっていきますか。てか最近眼精疲労がちょっとひどすぎてさ、ちょっとやばいんだけど、目がバチクソいて。いやもう気にしてる場合じゃないから、もう行きますよ。ということで、じゃあ今回もですね、またまた編成に関してはこちらで、ということで、まあ今回の編成に関してもまたまたこちらでございます。基本キャラクターでやっていこうかなと思いますよ。で、空いてる一枠に関してはどうしようかな。バルのところを一旦ちょっと猫モードに変えていきましょうか。ちょっとこれでやってみましょう。確か狂乱の鳥に関しては中イカイノシシが出てきてたよね。多分両方かな、多分。まあイノシシとシカが入ってるわけだから多分そうだと思うんですけどもね。とりあえずまあ序盤からもう飛ばしていきましょうか。あ、猫ボンがないからちょっと購入しましょうかね。意外と高くない、猫ボン。猫が75個使うのか。もう今いいやん、もうやむをえん。確かもうさ、序盤から出てくるんだよね、鳥に関しては。だからこっちもですね、もうちょっと遠慮なく行かせていただきますよ。じゃあ早速やっていきましょう。さあということで、早速やっていきますよ。今んところはタンク以外は全部クリアはしているんでね、まあこの調子でクリアしていきたいところではありますけれども、いやーもう本当にタンクが悔しすぎたわ、マジで。もうちょっと残り時間余裕があったらな、だいぶ変わったんですけどもね。で、こっからどっちが先かな。多分あれだよね、中井農家っていうか、待って、鳥がいい感じでスナイパーのさ、サンドバッグにされてんだけど、ほらこれだけでもだいぶさ、HP 削ってるよね。あ、来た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 。まあ、これ、まずはこの中井なんだよ。この中井を倒していかないとだから、で、こっからそうだよね。中井を倒してからさ、あれなんだよね。そっからイノシャシが出てくるから、その辺もちょっとめんどくさいんだけど、あ、でもだいぶ余裕あるな、お財布に。だいぶ余裕あるんだけど、どうしようかな。ムート出すタイミングがちょっとなんとも言えないんだけど、あ、これまずいな。ちょっと待って、一旦ちょっと中井をこれ。あ、まあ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 、いいや、いいや、もうしょうがない、しょうがない、これで。もういいや、このポジションのままやっていきましょうか。あれ？マジか。あれ？待って、中井が連チャンで、あれ、イノシャシ出てくるよね。多分出てくるよね。だと思うんです。あ、いい体倒れましたけれども。ちょっと早めに倒せればね、ちょっとあとは鳥攻撃して終わりとは いかないとは思うんですけれどもね。ちょっと早めに中井は倒しておきたいところなんだけど。どうしようかな。ムート、あ、もう出しちゃった。やべ、ムート出すタイミングとか言う前に出しちゃった。あー、やっちまったな、これ。これちょっと大丈夫か。これ、あー、じゃあタイミングミスったろ、これ。もうちょっと。うわー、いやー、ミスったな、これ。これはミスったな。ちょっと待って、一旦ちょっとスピードアップオフにして。これミスったぞ。これまずいぞ。ちょ、まずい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 。あー、もう、あー、完全にタイミングミスりましたね。あー、でもまあ大丈夫か。これでイノシャシさえ倒せれば、あともう一回ノックバックさせられれば多分突破できるんで、そしたらあとはもう、こっちはもう、あとはね、出るだけだから早く倒れろ。はい。こういう時になかなか倒れてくれないんだよ。あ、いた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 。よし。さあ、こっからだよ。まあ、こいつは一回ノックバックすれば、そのままですね、倒れてくれるんで。よし。今ちょっと押し出そう。頑張れ、ジャラミ。頑張れ、ジャラミ。もう一発。なかなかいかないところでございますけども。まあ、あとはこれ、ライオンとかでこんな感じでございます。まあ、だいぶもう削ったんじゃないのかな。50% ぐらいはわからんけど。なんかいったような。あ、でも今のところいいぞ。中井もイノシャシも来てないから、これはでかいぞ。このまま。これはまだ出てこなくていいよ。まだ出なくていいよ。まだまだこの調子で。よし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 。まだこんな感じな。ジャラミとあとはライオンと適当にこんな感じやっていけば、ほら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 、あーもう来ちゃったか。もうちょい、もうちょい遅くてもよかったんだけどね。でもこれだいぶもう削ったでしょ。これはあともうちょいでいけるよ。じゃあとりあえず戦略としてはまたあれかな。中井の方引きつけてっていう感じじゃないですかね。
おお、意外に中井サクッと倒しちゃったな。え、待って、イノシシもう出てこない？出てこないんだったら、あれなんだよ、そっちが出てくるんかよ。いや、でもだいぶ押しちゃったな。これ、どうしようかな。なんかもうちょい遊んでもよかったんだけど、なんかこれ意外とあっさりちょ、あー来た！よし！よし！いいぞ。もうちょい遊ばせてくれ。じゃあどうしようかな。ちょっと引きつけて、ムート出そうか。さっきちょっとムートがね、ちょっとかわいそうな結果だったんで、ちょっとね、そろそろちょっとね、活躍の場を作ってあげましょうか。もうこっからはちょっと適当にですね、ちょっと遊んでいきましょう。せっかく、おー、いいね、だいぶ敵も増えてきましたね。よし、遊び応えがありますよ、これは。さあ、ムート暴れちゃって。で、サクッとこの前線の奴ら倒したら、あとはもう鳥に関しては持ってきた。あー、早いねー。退場がなかなか早いねー。イノシャシはね、早く倒れるんだけど、この中井がなかなかこいつがやってくれるんだよ。もうこれもきついかな、ムートはもう。もうこれはダメでしょ。まあ、しょうがない。まあ、よう頑張ったんじゃないですかね。あ、倒しちゃったんだけど、ちょっと、もうちょい耐えてくれよ。嘘。まあ、いいや。ということで、鳥も行きましたね。はい。ちょっと、一瞬さ、ちょっとさ、目を離した隙に倒れるのやめてくんないまして。もう、なんか毎回鳥に関してはそんな感じなんだよな。まあ、いいや。ということで、クリアでございまーす。はい。猫缶100をゲット。さあ、ということで、じゃあ最後にですね、ちょっと確認していきましょうか。これで、5体目じゃないですかね。おー、だんだんと増えてきておりますね。来ましたね、鳥でございます。はい。次回に関してはフィッシュかな。フィッシュとあとトカゲか、多分それかなと思うんで、まあどっち先やるか分かりませんけれども、まあどっちにしてもやるんで、お楽しみにしていただければなと思います。ということで、ここまでご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。はい、ということで、こっからはガチャタイムでございます。ちょっとね、時間に余裕がありますので、ちょっと今からこちらの電脳学園ギャラクシーギャルズのガチャの方を回していこうかなと思います。まあ、狙いに関してはですね、貝狙いでやっていきましょうか。まあ、貝が出るまでちょっと回していきましょう。はい。ということで、じゃあ早速10連の方を回していきますよ。じゃあ行きまーす。はい。さあ、どうでしょうか。何連で出てくるかな。前回はね、確かなんだっけ、ガリレオ、お、早い。ちょっとシシコマ来ましたね。前回はそう、ガリレオのガチャ、あれなんだっけ、最近スイッチ版で追加されたガチャの方回したわけなんですけれども、まあ、その時はだいぶ引っ張りましたけれどもね、今回はどうでしょうか。あ、でも序盤から超激レアはかなりでかいね。いい感じでございます。まあ、あとはまあ、レア系、あ、もう出た。もう終わりだわ。嘘。もう10連で終わりだわ。はい。はい、ということで、もう終了でございます。ちょ、嘘。まあいいや、じゃあ残りのキャラクターを見ていきましょうか。ちょっと、いや、あんな2人出てくるとは思わんかったわ。もうちょっと引っ張ってくれてもよかったのに。まあいいや、じゃあ、まあ、残りのね、レアチケットに関しては、また次は何のガチャ回そうかな。まあ、また何か次回やろうかなと思います。あんなにあっさり出るとは思わなかったから、ちょっとびっくりしましたけどね。はい、ということで、まあ、そんな感じでございましたね。まあ、また、随時ですね、狂乱ステージ、残りステージの方を片付けていきますので、よかったら次回も見ていただければなと思います。さあ、もうこれで終わりか？終わりか？はい、終わりでございます。まあ、ガチャ結果はこんな感じでございます。まあ、10連で超激2体はかなりでかいよね。ということで、じゃあ